今、中野で活躍しております、新婦人という女性たちのこうした皆さんが参加をされておりますが、その新婦人の方の代表を務めております平井よし子さんから皆さん方に、一番今訴えたいことをお伝えさせていただきます。皆さんこんばんは。実行委員会のメンバーである新婦人の平井です。今日は今まで何もの皆さんと伝えたと思いますが、一つはやはり今日のチラシをご覧いただきたいんですが、私たち新婦人はやっぱり一人一人の命をとにかく大事にしたい。誰の子供も殺させない、誰も殺させない、殺さない、こういうことで私は頑張っていきたいと思っています。南スーダン、本当に現実は大変な状態になっています。内戦状態が一段と悪化し、深刻な事態になっています。自衛隊が駐留すると千葉では4月に大統領発足大統領派武装勢力が大規模な戦闘、これが発生して18人は亡くなっています。なかなかこういうことが実際には新聞テレビ等で報道があんまりされていません。緊急視察した国連の支援特別顧問は今月11日の記者会見で民族間の暴力行為がとても激しくなり、大量虐殺となる危険がある、このように現地を視察した国連の特別顧問が発言しています。にもかかわらず、安倍政権は20日から自衛隊の部隊を派遣し、その部隊に武力行使を可能とする駆けつけ警護などの市民にご用意しようと狙っています。皆さん、国会では嘘の答弁、記者会見でも嘘の答弁を繰り返し、自衛隊員が犠牲になることを平然と認める態度は絶対に許せません。私たち女性だけで作っている新婦人新聞、こういう新聞を新婦人は独自に発行しておりますが、今週号の一面、この自衛隊の介入があまりにも露骨になってきている全国中学校高校に対して本当に激しいこういう介入、そして皆さんこともあろうに自衛隊員が来て学校でですよ、体育館でこのナイフをね、模擬ナイフを持たせてそれを刺す訓練をしているんですね。皆さん、こんなことをまさかと思われるでしょうが、実際に新婦人新聞に写真も掲載されています。自衛隊員がその敵の人間になって高校生がそのナイフで刺す、こういうところが実際に新聞に写真で写っていました。私はこういうのを見て本当に背筋が寒くなりました。どんどんこういう形で現実に若い人たちを巻き込んでいっている。そして自衛隊が独自のシートを作って各学校で先生たちがどういう対応をしてくれるか、こういうランク付けの段階のシートまで作って対応を強化しているんですね。その中のシートの最後には担任の教師にどんどんその自衛隊に入ることを進めてもらう、こういうことも書いてあります。各中学校高校にどんどんこういう自衛隊の介入が入っていっている。私はこの中野でも今どうなっているのか、現実にこの間の新婦人の集まりのところで12歳の集まりで、やっぱりこれは放置できない、中野の実態を私調べなきゃいけないよね、絶対にこんなこと許してはいけないよね、こんな話になりました。なんとしても絶対に南スーダンにこういう暴力を許すような、戦闘を許すようなこういう形での自衛隊派で絶対にさせて
ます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 この記事を読んで強く思ったところです。そのためにも皆さん、何としてもこの安倍政権の暴走をストップさせなければなりません。戦争法、何としても廃止させなければなりません。どうかご一緒に大きな声を上げて、今日はここでの署名を多分辺野古の沖縄での今辺野古の闘争、これに機動隊は気をつけ、沖縄から出口を撤退してもらいたい、この大きな沖縄の戦いのうねり、これを応援していくための署名のお願いをしていると思います。どうか皆さんと一緒にこの沖縄の戦いも私たちは連帯して頑張っていきたいし、この毎月第1、第3のこの火曜日のこの行動はもう何としても戦争法をなくすまで粘り強く頑張りに行きたい。一人一人の命を、尊厳を本当に大事にする、こういう政治政府を取り戻すまで頑張りに行きたい、このように思っています。どうかご通行中の皆さん、私たちがこれは毎回表紙は一緒なんですが、内容をその都度その時々それにタイムリーな中身にして発行しています。この黄色のチラシ、今日はこの中に福島の子どもたちの成長を見守り、ジャンプをするためのずっと続けたいというこのチラシも、皆さんこれもご覧ください、賛同してくださいというチラシを挟んで今日はお配りしていますが、ぜひこのビラをお取りいただいて、これには今の TPP の問題、トランプさんが実際には支持をしないと言っているこの TPP、 なんと日本政府はこんな向きになって頑張って強行採決をするのか、そして国連で核兵器廃絶に向かってみんなで頑張ろう、多くの世界のうねりがこちらの方向に向かっているのに、こともあろうに被爆国の日本政府が反対、アメリカと一緒にこういうことがありました。信じられない、世界の動きは全く逆になっているのに、日本の安倍政権どこを見ているのか、本当に腹立たしく思います。私たちは皆さんと力を合わせて、何としてもこれからの選挙も市民連合野党共闘で安倍自公政権やめさせるために引き続き頑張っていきたい、そういう覚悟をして、毎月2回ここに出させていただいています。政治からの機会はこのぐらいさせていただきます。で、続いて、はい、ありがとうございました。中根市ご利用の皆さん、ご通行中の皆さん、今日はこの場所からいろんな方がそれぞれ自分の思いを皆さんに訴えて、今のこの安倍政治をストップさせようと、こんなことを続けさせていただいております。それご事情に、町で、生活している普通の人からの発言も続いておりますので、この後松代さんからお伝えさせていただきます。こんばんは、ご通行中の皆様、こんばんは。私たちは中野アピール、毎月第1、第3火曜日、この場で安保法制の廃止を伝えて活動しているグループです。今ご紹介にいただきましたように、私は野方に住む一市民です。今日この場所でいろんな方が訴えをさせていただきました。1番目には新社会党の方、そして無所属の議員の方、革新婚の方、さらには共産党の久井さん、そして新婦人の方、こういった方々、皆さんお分かりのように、それぞれが違う政党であったり、無所属であったり、あるいは一市民であったり、あるいはさまざまな中野区の課題を解決をするために活動している、そうした団体に所属をしている人であったりいたします。そうした人たちが
それぞれの立場の違いを超えて今戦争へと突き進んでいくこの日本の状態を抜いて一致団結して活動を行っている、それが中野アピールです。今日安倍内閣は午前中の閣議で南スーダンへの自衛隊の派遣駆けつけ警護を容認する閣議決定を行いました。これまでいろいろな方が発言をされてまいりましたように、今南スーダン一体どうなっているでしょうか。今年の7月には首都で大規模な戦闘が行われ270名の方が命を落としました。そうした結果を受けて国連は内戦状態にある、泥沼化していく戦争状態にある、そう国連は発表をしております。そしてジェノサイド、民族浄化という言葉がございますが、南スーダンの国内では血を血で洗う内戦の状態が今実現をしております。そんなところへ日本の自衛隊が武器を持って駆けつけ警護と称して派遣をされていきます。青森の第9師団第5通過連隊の350名の方が派遣をされるそうです。先々週私がここの場所でビラをまいておりましたら、一人の女性の方が寄ってきて、私の友達は青森の自衛隊にいるのよ、南スーダンに派遣されるかもしれない、そうした情報が流れたときに家族から笑顔が消えた、そんなお話をされていました。私たち日本戦後71年間まがりなりにも平和国家として武器を使用することもなく、一人の戦死者も出すこともなく、そして海外で人を殺される、そんなことはありませんでした。しかし今日の閣議決定によって現実にそういうことが起こりうる、そうした状態へと突入をしようとしております。私たちは安倍内閣が推し進めていくこうした戦争へと日本を、そして日本人を駆り立てていく、こうしたことを絶対に止めていかなくてはいけないと思います。安保関連法、私たちは反対をしています。皆さん思い出してください。7月2014年の7月1日、安倍内閣はこれまで歴代の自民党政権が集団的自衛権は憲法違反だと言っていたものを覆して安保閣議決定を行いました。そして昨年の5月の4日、憲法審査会で3名の憲法学者、自民党推薦の憲法学者も安保関連法、集団的自衛権は憲法違反である、そうはっきりと述べました。そして昨年の9月19日、国民の8割が説明不足だ、そして6割以上の人たちが反対をした安保関連法案を強行採決を行って強行採決を